の質問を許可いたします。ご登壇を求めます。あ、6番松井陽介議員の質問を許可します。ただいま議長より登壇の許可をいただきましたので、6番公明党松尾陽介の一般質問を、時間も限られておりますので、早速質問に入らせていただきます。今回も3項目通告質問をさせていただいております。まず最初に福祉行政について、具体的には武雄市区務手話言語条例、これ仮称ですけれども、制定についてご見解をお尋ねをさせていただきます。2つ目に武雄市バリアフリー基本構想の策定についてお尋ねをさせていただきます。大項目の2つ目、教育行政について、具体的には競輪の町武雄における児童生徒の自転車保険加入状況について状況の確認をさせていただきます。最後に周辺部対策ということで、最初に路線バス武雄伊万里線廃止に伴う対応はどのようにされているのか、2つ目に本体工事と追加工事、付帯工事の部署連携と予算措置についてお尋ねをさせていただきます。最後に武雄版地方創生地方分権による予算要望について質問をさせていただきますので、どうかよろしくお願いをいたします。それでは最初の福祉行政の仮称でありますけれども、武雄市区務手話言語条例の制定についてお尋ねを、市長の見解をお尋ねをさせていただきます。今から11年前の平成18年12月、国連総会で手話を言語と認める障害者権利条約が採決をされました。日本ではそれからなんと6年後の平成23年、改正障害基本法で手話がやっと言語として認められました。武雄市議会でも平成26年9月の17日に手話言語法制定を求める意見書を全会一致で採決し、政府関係省庁へ提出をしております。こういった経緯の中で、先月佐賀県の聴覚障害者サポートセンターのセンター長および相談者の方々と、手話の普及と災害時の支援等の懇談会を持たせていただく機会がございました。そういった中で今回武雄市も今以上の手話の取り組みと支援をとの思いで今回通告をさせていただきました。皆さんこんにちは。はじめまして。私は武雄市市議会議員の松尾陽介と申します。どうぞよろしくお願いをいたします。まずは障害者当事者の思いで、また思いに立つことがコミュニケーションの手段として手話を今回勉強をさせていただいております。市長も6月の子育て総合支援センター10周年記念、もうですね、子育てセンターも10周年を迎えることになっていましたけれども、なりましたけれども、10周年記念の事業の2に妊婦の体験を市長も自らされたかと思います。そういった中で妊婦の立場で大変さも経験されたかと思いますけれども、まずもって一言、妊婦の体験をされた感想を市長にお尋ねをさせていただきたいです。よろしくお願いいたします。小松市長。私一人目の子供が生まれる前に、一度妊婦体験というか父親教室っていうのを行ってまして、そこで妊婦体験をしたことがあって、今回、2度目と、いうことでした。やはり実際に
つけてですね、体験をして思ったのは、まあ、本当に靴下がなかなか履けないとかですね、あと一番大変だったのは横に寝っ転がってですね、た時に立ち上がるというのが非常に大変だなというふうに思った次第であります。まあそういった意味で、まあ、日常の些細なことでもですね、本当に大変だなというふうに思いました。まさにおっしゃる通り、当事者の、立場に立って考えるというのが、大事だなというふうに思っております。6番、松井議員。はい、市長も言われた通り、やっぱり当事者になって初めてですね、分かることがたくさんあるかと思います。そういったことでですね、聴覚障害者の方が佐賀県内に3619名、武雄市にはですね222名の方の聴覚障害者がいらっしゃいます。そういった中で、手話は聴覚障害者の母語、初めて覚える言葉であり、有効なコミュニケーションの手段であると言われております。そこで再度市長に、手話の今後の普及推進についてはどのような思いといいますか、お考えをお持ちなのか、まずもって確認をさせていただきます。ご答弁をよろしくお願いいたします。小松市長。やはり、まあ、人間生きていく上で大事なのはコミュニケーションだというふうに思っています。まあ、この手話もそうですし、他にもですね、とにかくさまざまな境遇、どんな境遇にあっても、すべての人がコミュニケーションが取れる環境を、用意するということは非常に大事であるというふうに思っております。まあ、その、手段の一つとしてがあるのが手話であるというふうに思っております。まあ、聴覚障害者の方に対してですね、最近であれば、まあ、科学技術の発展でいろいろアプリとかですね、そういうものもあると思うんですけれども、一方でまだこの手話というものの、重要性は、下がってはきてないと認識しておりますので、ここについてはしっかりと、進めていく必要があるというふうに考えております。議長。6番、松井陽介議員。はい、そういった中でですね、武雄市も平成18年9月の29日告示第221号で武雄市手話通訳者設置事業実施要項が告示をされております。それから同年同日ですね、告示第222号で武雄市手話通訳者及び要約筆記方針員派遣事業実施要項も定められております。それと平成27年1月22日告示第8号では武雄市手話方針養成研修事業実施要項ということで告示もされております。そういった中でですね、今回条例制定の前ですけれども、その武雄市手話方針養成研修事業、今社協、武雄市の社会福祉協議会に委託をされているかと思いますけれども、年12回月1回ですね、分科会館で実施をされているようですけれども、参加者等を含めてどのようなですね、状況なのか確認をさせていただきます。ご答弁をよろしくお願いいたします。井上福祉部理事。手話方針養成研修事業の方ですけれども、これにつきましては、紀藤地区管内の市町が共同で平成26年度から毎年実施をしております。で、今年度は白石町で、養成講座を開催しておりまして、定員は30名と、で、他教師からの受講者は4名というようになっております。事業については佐賀県の聴覚障害者協会へ委託をしております。以上です。議長。6番、松井陽介議員。はい、定員が30名で他教師からは4名の参加ということですね。それではですね、この他教師手話方針養成、研修事業実施要項のちょっと中身を見てましたところですね、
実施要項の第4条、養成研修の対象者は聴覚障害者等の自立と社会参加の促進に理解を有し、手話方針として活動する意思があるもので、次の覚悟にいずれかに該当するものということで明記をしてあります。一つに、市内に居住または勤務する18歳以上の者、括弧高校生を除くとなっています。それと全校に挙げるもののほか必要が必要と認めるものということで、明記しておりますけれども、後で紹介をしますけれども、鳥取県ではですね、毎年その野球の甲子園じゃないでしょうけれども、手話のパフォーマンス甲子園ということが開催をされております。全国の高校生あるいはその特殊の特別支援学校の学生生徒さんたちがその手話パフォーマンスに参加をされております。近くではですね、嬉野の市の嬉野高校が毎年この手話のパフォーマンス甲子園に参加をされております。参加された生徒さんからはですね、将来は福祉関係の仕事に就職したいとの声が非常に多く寄せられたということですね。そういった中で北海道の石狩市では教育現場での普及に力を注いでいると石狩市ですね。また北海道立石狩松陽高校では手話の理念と実践を学ぶ手話語をですね、授業に取り入れているというふうな状況で、高校生もですね、非常にこういうふうな手話には積極的に参加をされている状況の中で、先ほど申しました慶応の要項で定めているその研修の対象者は高校生を除くということで明記してありますけれども、これは早急に見直し改定をすべきじゃないかということで判断をいたしますけれども、ご見解をお尋ねをさせていただきます。いかがでしょうか。井上福祉部理事。要項の方では対象者は確かに市内に居住または勤務する18歳以上の者と高校生を除くというふうになっております。またその他市長が必要と認めるものというふうになっております。今年度実施しております手話方針養成講座には他市町からではありますが15歳の方が参加をされております。若い段階から手話に親しむことは上達も早く有意義でありますので、今後改正していきたいというふうに思っております。以上です。一応6番、6番松井助議員。はい、このような実態を踏まえてですね、早急に見直しをしていただいて、いろんなですね、中学生あるいは高校生もこういった研修に参加していただいて、将来は福祉の授業に就きたいというですね、生徒さんたちも現にいらっしゃるわけですから、よろしく早急にお願いしておきます。それではですね、その手話の普及推進もですね、教育の立場からどういった形でですね、教育長としてのご見解をちょっとお尋ねをしていきたいと思いますけれども、冒頭武雄市内にも聴覚障害者が222名ほどいらっしゃると、そういった中で18歳未満のですね、人たちも8人も武雄市内にいらっしゃるというのが現状です。そういった中で先ほど言いました北海道の石狩市では市内15校の小中学校で現に手話の授業があってるんですね。それと今後は未就学児の手話習得を支援する施策もちょっと今現在検討してますよというような状況。また大阪府では聴覚障害者を乳幼児から支援をですね、生まれた時から聴覚障害ということでもう早いうちにということで、乳幼児から支援、また保護者と月2回手話教室を開催、そういった中で、教育現場にも積極的に手話取り入れ取り組みをしている実態が現にもあるわけですので、そういった中で教育庁にもですね、手話普及また推進についてどのような考え思いを持っておられるのか、教育庁にもお尋ねをさせていただきます。ブラボー教育長。森田お願いします。これは文化学習発表会、山内中学校の例でございますが、思いやり優しさに満ちた学校を目指してということで、昨年度の文化学習発表会に生徒会の役員さんが
手話によるメッセージをされたということでございます。社会福祉協議会から講師を紹介してもらって2、3回学び、その後は自分たちで練習をしていると。で、先日の他協の子ども会議でもその発表内容全部手話で、マジ手話を交えて提案をされたというようなことでございます。先ほど話にありましたように、早い段階から学ぶことが、覚えも早いということはもちろん名付けるところでございます。いずれにしましても手話を言語として、指導していくということは非常に大事なことであるというふうに思っております。で、その他にも小学校の4年生では展示の勉強もしたりいたしまして、ユニバーサルデザインへの態度を育てていくということも幅広く行っているところでございます。例えば、まあ、その市全体を挙げて取り組んでいくということには、また校長等の意見も聞いて、計画のするようであればですね、そこは慎重に議論を進めながらすることが必要であろうというふうに思っております。6番、松井陽介議員。はい、ICT 教育も当然ですね、今の時代の流れからすると必要だと思ってますし、ただこういった手話というですね、もう触れ合うような形のですね、そういったコミュニケーションを取っていくということもですね、教育上大事かと思いますので、しっかりとよろしくお願いをしながら、行政の長である小松市長の手話への思い考え、また教育長としての立場での手話の思いを聞かせていただいて、現在1741、日本全国に1741の自治体市区町村がありますけれども、ただこの市は条例となってきますと101の 市町しか条例制定が今のところなっておりません。まだ国が法制化まで至ってないもんですから、なかなかですね、その自治体で条例制定をということまで行き着かないかと思いますけれども、もう機運が高まっているというか、全国各地で手話条例をということで今機運も高まっております。そういった中で、今以上にですね、その手話を普及浸透させていくためには、ぜひ今回滝雄氏もですね、歌唱私がの組むというですね、教育の組むという市長もよく使われておりますけれども、滝雄氏組む手話言語条例の制定をですね、ぜひこの場でご提案をさせていただきたいと思いますけれども、市長のご見解を最後にお尋ねをさせていただきます。いかがでしょうか。小松市長。結論から申しますと、今現時点でですね、条例化というところは私は考えていないというところであります。ただまあそれは手話をですね、軽んじているというか軽視しているわけではなくて、私も全国手話言語視聴会というのにも加盟をしておりましてですね、やはりまあ重要性というのは認識しております。私が考えるのはやっぱり条例を作ることが特にこれだと理念条例というふうになってくるでしょうから、やはりそれで終わり、それが目的化しては意味がないというふうに思っております。最初にも申し上げましたけれども、大事なのは、コミュニケーションをやはりこう取れると、そういう環境を作るというところであります。そういった点で、手話以外にも、さまざまな科学技術の進歩もある中でですね、どういうふうにやっていけばいいのかと、ここはぜひ考えていきたいというふうに、思っておりますし、手話については先ほど教育長が、答弁したようにですね、やっぱり小さい頃から、やっていくと。非常に私も見てて素晴らしい取り組みだと思ってますので、まずはここについてしっかりと、教育委員会とも私も話をしながらですね、広げていくと、子どもたちからも広げていくと、そういうところから、まずは始めていきたいと、そのように考えております。以上、松井陽介議員。はい、わかりました。私も今すぐですね、条例化というところでは思いはありませんけれども、今後ぜひ検討していただいて、また質問おっしゃった通り、教育現場でもですね、ぜひ手話の取り組みというか授業でもしていただければですね、今後手話に対する理解がですね、よりよく広まっていくかと思いますので、よろしくお願いをしておきたいと思います。また最近
聴覚障害者以外にももう高齢になるにつれて耳が遠くなったというですね、この間もその窓口に行ってた時にもうちょっと説明がその理解されてなかったということで、ボランティアの手話の方がですね、短時間で来てはいただいておりますけれども、今後ぜひ福祉担当課あたりでもですね、手話の勉強もしていただければですね、いろんな形でコミュニケーションが取れるかと思いますので、よくその辺は検討していただいて実際業務にも取り入れていただきたいと思っております。それでは関連でですね、ちょっとこう写真が古くて4年前の平成13年5月の若木町の防災訓練の避難の状況ですけれども、今年ですね、9月の3日だったですか、山内町で、市長出席のもとに武雄市の防災訓練が実施をされておりました。その時は竹内若木町での夏季訓練が実施をされておったものですから、山口町に私自身も参加できずに、ちょっと写真が4年前の若木町の資料を写真でしたけれども紹介をされていただきながら、こういった防災訓練が実施をされております。そういった中でですね、実際私もここに参加されていただいて、避難者が段ボールベッドをですね、実際組み立てて、ですね、作業をしている状況です。こういった中で、今回山内町で開催をされた武雄市防災訓練での要支援者等の参加者はどのくらいおられたのかどうか、お尋ねをまずさせていただきます。ご答弁をよろしくお願いいたします。井上福祉部理事。9月3日の武雄市総合防災訓練への障害のある方等の参加者につきましては、防災危機管理課の方にも確認をしましたけれども、把握できておりません。議長6番。6番、松井陽介議員。把握できてないという大問題だと思うですね。以前難病疾患の方々の避難訓練をですね、武雄市でも取り組んだらどうかということで、佐賀県の難病支援センターの方と打ち合わせをしながら、一回は武雄市もですね、数年前やられたかと思うんですけども、実はですね、2011年3月11日皆さんもまだ脳裏にはっきりと覚えていらっしゃるかと思います。私も北中の卒業式があってました。この時本当に帰ったらテレビをつけたらですね、もうびっくりするような、もう想像もできないような津波とですね、災害が報道がなされておりました。東日本大震災ですよ。その時に死者が15,845人、行方不明者が3,375人、被災地沿岸の30市町の総人口に対する死亡者がなんと 1.03% ですね。 1% といえども1万5000人亡くなってるんですよ。その中で障害者の死亡率が 2%、 聴覚障害者に至っても 2.0%、 もう健常者の2倍の方が要支援者が亡くなっております。実際亡くなっておられるわけですから、そういった中でですね、各障害者に応じた、状況に応じた災害発生時の情報提供とコミュニケーション支援の重要性がここで分かるわけですよ。健常者は自分で自助でできるわけですけども、要支援者あたりは支援がなければ避難所にも行けないと。特に聴覚障害者は 耳が聞こえられないもんですから、いくらサイレンがうーなっても聞こえられないわけですよ。そこにどうサポートしていくかと、どうその聴覚障害者をどう向こう三元両隣というふうなですね、こともあります。それは当然ですね、そういった体制をというような形で思ってますけども、ぜひその辺の掌握をしていただいて体制を取っていく必要がですね、あるんじゃないかということで思いますけども、今後そしたらどのような避難対策、こういった障害、各障害者ですね、寝たきりもいらっしゃいますしですね、車椅子の方もいらっしゃいます、難病の方もいらっしゃいます、聴覚障害者もいらっしゃいます。今後個別にですね、こういった避難
対応についてお尋ねをしていきたいと思っておりますけども、まずはその辺の掌握がまず大事ですから、ぜひその辺は掌握をしていただいて、どういう避難体制を取っていった方が一番いいのかどうか、もう一度ご答弁をいかがでしょうか。井上福祉部理事。今申されたようにですね、うちの方としても福祉課の方としてもですね、障害者の方の避難等については把握をしていくように努めていきたいというふうに思います。以上、6番。6番松尾祐介議員、はい、一番大事な点ですからよろしくお願いしておきます。そういった先ほど言いました向こう三軒両方のなりじゃないですけども、臨時班といいますか、お願いしますよという連絡体制、連絡網をきちんと取るとかですね、あるいはその個人情報の面でなかなか、あ、ここにはですね、どこにどういうふうな状況で患者の方がまたですね、聴覚障害者がいられる情報がなかなか入ってこない部分はありますけども、やっぱりその辺は行政はしっかりと掴んでいただいて対応をしていただきたいというのが私の思いでです。そういった中でですね、障害者サポートセンターで、災害発生時にスマートフォンやタブレット端末へ安否の確認システムメールもできております。こういったですね、サポートセンターとの連携の中でですね、そういう聴覚障害者の安否の確認ということのシステムもできますから、その辺も連携を取ってですね、早急に対応をしていただきたいと思いますけれども、こういった要支援者に対するですね、対策を市長いち早く確立をしていただいて、ですね、守っていただくことを今一度市長の方からご答弁をいただきたいと思いますけれども、いかがでしょうか。小松市長。現在避難をするときに、支援が必要な方についてはですね、例えば聴覚障害者の方とかをはじめですね、避難の台帳をですね、要支援者の、まず台帳に、登録をしてくださいという話をしています。その上で、登録があった後には、具体的に支援者の人にじゃあ情報提供していいですかと、あなたの情報を提供していいですかという同意をいただいて、そしてその後個別に計画を作っていくと。皆さんいろいろですね、障害の状況は様々ですから、個別計画を作っていくと、まあ、そういった取り組みを今しております。先日聞いたところでは大体台帳登録が4000人ぐらい、されているというふうにも聞いております。まずはこの個別計画の作成ですね、ここまでを、の数を、増やしていくというところを、進めていきたいと思っております。このシステムは今年度、できたというふうに私認識しております。まだこれから活用方法が多分探られていくと思いますので、私たちとしてもここはいち早く情報をですね、入手して、そして、しっかりと組んで、一番いい形に持っていきたいと、そのように考えております。以上、6番。6番、松尾介議員、はい、ぜひよろしくお願いいたします。実際災害が起こった時には健常者の方は何とか自分でですね、退避難できるわけですけれども、こういった支援が必要な方は絶対支援が必要なわけですから、それをしっかりと個別計画を立てていただいて、取り組み体制を明確化していただくようによろしくお願いをしておきたいと思いますので、お願いを申し上げておきます。はい、それでは福祉行政の2つ目、武雄市のバリアフリー基本構想の策定はできているかどうかということでお尋ねをさせていただきます。もう私から言うまでもなく、そのバリアフリーとは、障害者や高齢者が生活をしていく上で障害を取り除き、誰もが暮らしやすい社会環境を整備する考えであります。そういった中で、そのバリアフリーは年々計画的に進められております。ただまだまだですね、階段がですね、高いとか、スロープがないという、ここにはですね、まだ進んでないところがありますけれども、そういった中で新しく34年度は新幹線の武雄駅ができますね。そういった中で、その駅校舎内というか、
駅とか新しく新庁舎もできます。そういった中で施設とか何とかはここにバリアフリーが進められておりますけれども、その全体的なバリアフリーが進められてないのが全国的な課題とも言われております。そういった中でまずその2006年施行されたバリアフリー法の中に市区町村が作成できると定められたのがバリアフリー基本構想であるということで、明記してあります。2006年施行されたバリアフリー法の中での武雄市はバリアフリー基本構想は作成をされているのかどうか、まず確認をさせていただきます。ご答弁をよろしくお願いいたします。小原企画部長。武雄市におきましては、バリアフリー基本構想について、現在策定しておりません。以上、6番。6番松井陽介議員。はい、全国的にもまだですね、作成されている自治体は少ない状況ですから、少ないから作成せんでいいということはありえないことですから、そういった中でですね、バリアフリーの基本構想の作成のメリットということで、ちょっと調べたところ、駅周辺をはじめ高齢者や障害者が利用する公共施設など集積地域を市区町村が重点整備地区に指定しですよ、そういう駅周辺を重点地区整備地区に指定し、歩道の段差解消や建物内のエレベーター設置、公園、さらには信号機の整備など一体に進めていく基本構成を作成すると、この基本構想を作成すると国が補助金をやりますよというのが基本構想ですよ。中身を見れば、ただその作るまでは相当なですね、その職員の体制とかその財政力もそこに当然出てくるかと思いますけれども、作成すると国から補助金がもらえるということです。そういった中でその午前中にもありましたけれども、バリアフリーを天から線、線から面へ広げていくということは時代の要請であり、作成の意義は非常に大きいというふうな形で思っております。ここにバリアフリーを進めよりも、ここが集まって点になり、点が線になる、面でバリアフリーを進めていくというのがこのバリアフリー基本構想ですね。ぜひ、これは武雄市でもですね、進めていただきたいと思いますけれども、あちこちでそのバリアフリーは進められておりますけれども、この基本構想がない状況の中で、どのような整備か計画を持ってそのバリアフリーが進められているのかどうか、ちょっとその辺を確認させていただきます。ご答弁をよろしくお願いします。古川まちづくり部長。佐賀県では平成11年の4月1日に佐賀県福祉のまちづくり条例が全面的に施行されております。その中で施設整備マニュアルが策定されておりまして、これにより市を含む関係機関の責務が規定されております。それに準じて各施設のバリアフリー整備を進めております。またバリアフリー法や建築基準法等の関係法令のほか、道路の移動円滑化整備ガイドライン等、国から示されているバリアフリーに関する基準等を遵守し、整備を進めているところでございます。6番。はい、県の方針にガイドラインに従って進めているということですけれども、先ほど言いました34年に新幹線駅ができますし、また新庁舎もできます。図書館もあります。そういった中でですね、大きくその重点整備地区に庁舎を中心とした重点整備地区に指定していただいて、今後バリアフリー基本構想の作成を提案を最後にさせていただきますけれども、今後の計画はあられますでしょうか。お尋ねをさせていただきます。小川客部長。
先ほどありました佐賀県福祉のまちづくり条例におきまして、建築物、公共交通機関の施設のほか、道路、公園等まで包括的にこの条例で網羅されているということで、面的な取り組みについてもこれで可能と考えております。現時点では独自でバリアフリー基本構想の策定については考えておりません。6番、松木議員。はい、わかりました。よろしくお願いします。ただですね、来年度から交付金が7億もですね、削られるというような状況で、非常にこう財政難もですね、今後出てくるわけですから、基本構想を作成すると国が補助金をやりますよという制度ですから、こういった制度もですね、大いに今後利用していただくような形で、検討していただければと思いますので、よろしくお願いをさせていただき、2項目目の教育行政についてお尋ねをさせていただきます。具体的には競輪の町竹尾における児童生徒の自転車保険加入の状況についてということで、以前この保険等については吉川議員もですね、質問をされたかと思っております。ただその後ですね、被害者救済と加害者の負担軽減の観点から自転車保険の加入を義務付ける条例が各地で、各自治体で条例化が今進んでおります。名古屋市ですけども、名古屋市では自転車事故の死傷者数が交通事故の全体の 19%、 交通事故の約 19% が自転車事故ですよと。全国平均が 15% に対してちょっと事故率が高いということで、名古屋市自転車安全で適正な利用の促進に関する条例が今年の4月から施行され、条項の中にですよ、自転車損害賠償保険等の加入が義務化されると、義務化ということで明記されています。条例で全国的に、なぜかと言いますと、全国的に自転車事故による高額な賠償、損害賠償を命ずる判決が相次いで、出ている中、自転車の安全利用に関する関心が非常に高まっているということで、今各地で自治体で条例化が進んでおります。実はですね、ちょっと調べたところ、実は自転車事故の事故でも高額な賠償事例が発生してますよと。小学生が加害者でも判決では9521万円の賠償ですよ。ちょっと読んでみますと、男子小学生11歳が夜間ですよ、帰宅途中に自転車で走行中、歩道と車道の区別のない道路において歩行中の女性62歳と正面衝突、女性は頭蓋骨骨折等の障害を負い、意識が戻らない状態で9521万の賠償が命じられたと。もう現に、これは平成25年4年前ですよ。それとか高校生がですね、その坂道を猛スピードで下っていってですね、自転車同士衝突したと。で、相手の会社員が言語障害に陥って9266万円の賠償責任が生じたということの事象が出ております。現にそういった中でですね、武雄市内での自転車事故死傷者数と合わせて、武雄市における児童生徒の自転車保険加入の状況について、教育現場でどのような形で把握をされているのか、まず確認をさせていただきます。ご答弁をよろしくお願いいたします。松尾子ども教育部長。はい、自転車事故と保険の加入状況ということですけれども、まず交通事故の発生状況について武雄警察署に確認をいたしましたところ、昨年1年間平成28年1月から12月までの武雄警察署管内における交通事故の件数は全体で439件です。うち自転車事故は23件で全体の 5.2%、 死亡者はゼロ、負傷者は23人であります。このうち小中学生にかかる事故が3件で、負傷者が3人ということであります。続いて、自転車保険の加入状況についてですけれども、
全小中学校において佐賀県 PTA 連合会推薦の小中学校総合保障制度の申し込み案内書を全保護者に配布をしております。今年度の加入状況は696人で、全小中学生の約 17% 程度であります。これ以外にも民間の自転車保険に加入している保護者の方もおられるというふうに思いますけれども、その数については把握ができていないという状況です。議長、6番。6番、松陽介議員。はい、事故率が、警察の事故、交通事故が439件で、自転車事故が23件の 5.2%、比率はですね、全国平均の3分の1でしょうけれども、現に警察扱いの事故が自転車で23件、小学生が3人ですか、負傷されているというのが、現に事故が起こっているわけですね。事故が起こる割にはその PTA 関係の保険不保が 17% と非常に低い。自動車等の保険で総合保険ものですね等でカバーされているかと思いますけれども、非常にこう不保率が低いと思うんですね。そういった中でですね、私からの提案ですけれども、競輪の発祥は小倉競輪ですね。武雄競輪もですね、67年の歴史があるわけですよ。武雄競輪も67年、ほんで昨年、武雄競輪リニューアルということで素晴らしい競輪場になりました。市民と共に歩んだ競輪場ということでですね、またリニューアルして、今67年ですけれども、今後150周年という大きな今後節目を迎えていく中で、自転車の町武雄ですね、競輪場があるわけですから、自転車の町武雄、自転車の町武雄だからこそ被災者救済と加害者の負担軽減の観点から、競輪場事業の収益から保険料の一部補助でもしていただいて、将来を夢持つ子どもたちの子どもたちを見守る事業として、武雄市は自転車保険加入 100% を市長目指していくべきではないでしょうか。夢見る子どもたちを見守る事業として、競輪事業の一部補助から保険補助ができないかどうか、ご答弁ご見解をよろしくお願いいたします。水町総務長。競輪事業の収益金は一般財源として受け入れて活用することになりますが、一般財源という括りであっても、特に競輪事業からの繰り入れについては、財政運営上特定の事業に対する財源としてあらかじめ位置づけることも必要なことだろうと考えております。ご提案の保険につきましては参考にさせていただきますけれども、繰入金が経常的な収入ではございません。必ずしも一定額が確保できないといった、そういった性質も考慮しつつ検討してまいりたいと思います。議長、6番。6番、松陽介議員。はい、最近の決算書を見てみますとですね、リニューアルに約17億ですね、建設費がかかってますから、表面上は赤字なんですよ。ただ事業収益的には 1,2 億のまだですね、最近利益が経常利益が出てますからですね、ぜひその辺 を思えば全額負担とは言ってません。67年の歴史ある武雄競輪を持つ武雄市としてですね、子どもたちを見守るこの事業としてですね、ぜひ自転車保険加入 100% をですね、先ほど言いました、もう多額ですよ、9521万ですよ。ぶつかって子どもがぶつかった、ぜひその辺はですね、その検討よりも前向きに検討していただいておきたいと思いますけれども、最後に市長ご見解をよろしくお願いいたします。小松市長。
そうですね、まあ、未来ある子どもたちをですね、応援するというのはやっぱり大人の義務であるというふうに思っております。で、まあ、この件についてはやっぱり、まあ、保険制度はですね、原則はまず第一義的には、それぞれが、加入をするというところが私はまず基本ではないかというふうに思っております。そういう意味で今 17% とありますけれども、しっかりとこういう話をですね、お伝えした上でですね、そこの加入を、小中学生の、まあ保護者とかにもしっかり伝えてですね、加入を促すというところをまず、進めていきたいと、そのように考えております。まあ、あとはやはりいろいろ見守りとかですね、今本当に地域の方も、していただいています。ここについても引き続きですね、地域の皆さんの力を、借りてですね、まあ、事故が、起こらないのが一番ですから、まあ、そこについても市もバックアップして、そして、安心安全につなげていきたいと、そのように考えております。議長6番松井祐介議員。はい、保険はですね、任意ですから、当然自己責任のもとで加入するかしないかは自己判断ですから、それはもうですね、そういうような見解になられるかと思いますけども、あえてですね、今回ご提案をさせていただいて、今後ご検討できることであれば、また競輪事業もですね、ある程度の収益は上がりつつありますから、一部でも結構ですから、半額でも結構ですから、ご支援を、またヘルメットも保険がダメなら、小学校1年生の時には黄色い帽子と防犯ビルをやってます。それだけで中学1年生になった時にはヘルメットをですね、贈呈すると、競輪事業からヘルメットを支給というような形もですね、検討の余地があるかと思いますから、併せて、よろしくお願いを申し上げて、最後の質問に入らせて、今月15、16、17、18はですね、共同通信杯がですね、行われますので、ぜひ、ご出席というか、期待行っていただきたいと思います。それでは最後に、周辺部対策について、路線バス竹尾伊万里線廃止に伴う対応はということで、最後の質問にさせていただきたいと思います。来年3月廃止が予定されております昭和バス、約若木町ではですね、半世紀以上にわたって町民の足となって昭和バスがですね、竹尾伊万里線を走っておりましたけれども、時代の流れといいますか、なくなればちょっと寂しい思いが当然しますけれども、廃止の理由はですね、費用対効果、旅行客の減少と思いますけれども、路線維持費負担も含めて廃止に至った経緯は何で廃止になったのか、まずお尋ね確認をさせていただきます。ご答弁をよろしくお願いいたします。古賀企画部長。この路線バスの廃止の理由につきましては、利用者の減少、燃料人件費の高騰、運転手不足の深刻化のため、路線位置が限界に来ているということで、そういう理由で運行事業者であります昭和自動車様より撤退の申し出が昨年の11月にあっております。この運転の費用でございますが、平成28年の実績で申し上げますと、この伊万里竹尾線につきましては費用が9,298,000円、うち市の負担額につきましては4,193,000円となっております。6番、はい、人件費の高騰ですか、旅行客の減少、やっぱり昭和バスの運行会社からの申し出があったということで、やむを得ないかと思いますけれども、やっぱり交通弱者と言われる方々にですね、対応するのが行政の役割だと思っております。そういった中でですね、それでは現在どのような対応というか、路線廃止に伴って対応協議が進められているのかどうか、以前私も公共交通会議も出席をしたことがあります。そういった公共交通会議での話、また市内沿線自治体との協議はどのようにされているのか、また竹尾市だけの問題ではありません。今里市民もですね、とある程度の
を話を進めていかないと、もう残すところ半年ぐらいになってきますので、もう具体的な形で、というような形がなってくるかと思いますけれども、現在どのような話し合いが進められているのかどうか確認をさせていただきます。よろしくお願いいたします。古賀客部長。現在の状況でございますが、平成29年の2月に、平成28年11月に先ほど、有徳事業自動車の方から申し出がございまして、昭和自動車の方から申し出がございまして、平成29年の2月に、沿線であります若木町、また旭町の区長会へ報告を行った次第でございます。市といたしましても、利用者や今後の費用負担等を踏まえて、現在の運行形態を維持することは困難であると判断をいたしまして、平成30年の3月末の廃止に向けて、協議をしていくこととなりました。現在はこの昭和バス自動車、また市内の循環バスを運行していただいております有徳バス、またみんなのバスの運行事業者であります温泉タクシー、また佐賀県今治市、武雄市の6社で、この廃止後の代替案について、現在、協議を行っている最中でございます。以上、6番。6番、松井陽介議員。はい、各方面とですね、代替案について今、協議を進めているということで、早急なですね、早急に対応を、また地元の沿線自治体にもですね、若木町、旭町等にもですね、しっかりと説明をしていただきたいと思います。ただそういった中でですね、現に通勤で若木から今里に行ってらっしゃる方がいらっしゃるわけですよ。現にそういった中で実際利用してらっしゃる当事者の声をですね、どういうような状況で勤務してらっしゃるわけですから、勤務時間とか退社時間がありますから、それにどういうような形で対応できるのかどうか、そういった実際利用されている方とのですね、やっぱり要望とか実際の聞き取りもですね、確認をしていただきたいと思いますけども、その辺はお考えはどうでしょうか。古賀企画部長。7月3日から8日までの6日間、県と共同でこの路線での乗り込み調査を実際に実施をいたしており、113名の方からご意見等を伺っております。地域の現状、ニーズに合った見直しが必要であるというふうに考えておりますので、このような利用者の方の声を反映しながら、今後、協議を進めていきたいと考えております。以上、松陽介議員。はい、現に利用していらっしゃる方の要望というか対応が一番大事かと思いますから、その辺はしっかりとですね、聞いていただいて対応をよろしくお願いしております。それでもう一点ですけども、要は今里市との接続が一番大事なところだと思いますから、どうやってその時間帯と合わせて武雄市の循環バスでもですね、いいですから、みんなのバスでも結構です、どういった形で接続させるのかどうか、その辺が難しい部分だと思いますから、時間帯も含めてそれもしっかりと早めに対応していかんと、いや、ちょっと1ヶ月延びましたと、申し訳ないというわけでは済まされない問題ですから、もう締めは来年の3月31日までと決まってますから、しっかりとですね、そこは踏まえておいて、対応協議をしっかりとしていただきたいことを、切にお願いを申し上げて、2項目目の質問に入らせていただきます。本体工事と追加工事の部署連携と予算措置についてということで、お話をさせていただくと、昨年若木町ですけども、水害等でですね、のり面が崩壊して、その農林災害復旧工事で原型復旧工事が昨年度の予算で終わっております。ただポールが、赤いポールが立っておりますけども、ガードレールがなくてですね、地域の方から一歩間違えば谷底にというような思いの中で、そのハンドルを切ってるよというような話を聞かせていただいている中で、その農林課としてもですね、原型復旧がですね、それは限度だったかと思いますけども、ある程度ですね、
施工段階でここは危険が伴うということで同時にガードレールの設置までできなかったのかどうか、はい、この後だとまた二重デマといいますか、せっかく施工した後にまた掘り起こしてしない費用もかさむわけですから、財政が厳しい中に無駄を減らすという意味合いでですね、部署の連携をしていただきながら工事の効率化を図って部署の連携と予算確保ということで一連の対応ができなかったのかどうか、また今後このような状況があればですね、一連の工事で取り組むべきだと判断しますけれども、ご見解をよろしくお願いいたします。古川まちづくり部長。崩壊部分につきましては農道部でございまして、国庫補助事業の農道施設災害復旧事業で取り組んでおります。事業要件が原型復旧でございまして、安全対策施設ガードレールですね、もともとなかったものですから新設は認められず取り組んでおりません。この箇所が農道であるため、農林関係の補助を活用して地元地区で取り組んでいただきたいと考えます。今後は地元の区長さん等に情報共有や連携を図り効率的な対応ができるように努めてまいります。議長6番松井議員。はい、当然私も原型復旧がですね、いろいろこう会計検査等がありますからそれは当然だと思いますけれども、それはそれとして、そしたら次の部署の建設化安心安全化につなぐとか早めの対応するとかいうふうな方法はあるかと思いますから、その辺は密にしていただきたいと思います。それと関連ですけれども、滝尾中学校の通学路、これは大型トラックがおそらくですねガードレールを押し上げてもうこういうような形で曲がっております。ほんでもうガードレールの基礎がもうむき出しの状況ですよ。事故はですね1回起きた箇所は統計的に2回3回と起きるケースが多いわけですよ。特にこの北中のここはですね大型ダンプがもう日に何台も通るというような状況ですから、こういったところもですね道路パトロール等で回っていらっしゃるかと思いますけれども、もし私は思えば夏休み期間中に工事もして施工していただければなという思いがあったとですけども、まだ施工になってないと工事もかかっていられない状況ですから、こういったところは早急に対策対応をですねしていかんと安心安全面でもですね子どもたちを見守るという、先ほど市長もですね対策を講じて言っていただいておりますけれども、こういったところもですね、目配りをしていただいて早急な施工をですね私の方から要望をさせていただきたいと思います。それでは最後、竹尾版地方創生地方分権についての要望についてお尋ねをさせていただきます。私の方から言うまでもなく、地方分権とは国が持っている権限や財源を市区町村や県などの地方団体に移すことで、まちづくりや暮らしづくりに地域で暮らす人々の声を反映し実現していく仕組みが地方分権ですよ、ということが地方分権ですね。これを竹尾版地方分権に置き換えますと、市が持っている権限や財源を各町などのまちづくり推進協議会委員会に移すことで町まちづくりや暮らしづくりに地域で暮らす人々の声を反映し実現していく仕組みであるということであります。そういった中でですね、ある新聞記事に自治体の地域振興施策に不可欠な視点は何かということで記事が載っておりました。なかなか地域に、活性化につながる特効薬はないと、また特効薬に つがらないという声もあり、一つの特効薬につながる方策として町民が地域のビジョン計画を話し合い、町民がじっくりと取り組み町単位で作業を進め、それを市がサポートしていくことが望ましいということで、地域振興策に不可欠な視点ということで、書いてありました。そういった中でですね、各部署の予算要求と同様にこういったまちづくりが各町にありますから、まちづくり委員会または推進協議会とですね予算要望を聞き取りとか、そういったですね仕組みづくりをですね今後ですねまちづくり交付金事業ももう10年目を迎えようとしております。そういった10年目を迎えていろいろ各町の活性化にも役立っているという声も上がっている一方、10年目を迎える中で今後こういった
予算要望の体制作りをですね検討していくべきではないかということでご提案を最後にさせていただきたいと思いますけども、いかがでしょうか。小川企画部長。この郷土まちづくり交付金でございますが、ふるさと創生基金を活用して行っております。市の全体予算等についても非常に厳しい財政状況の中ですね、事業の費用対効果や優先度を総合的に判断しながら市全体の事業も行っているところでございます。以上のことからまちづくり協議会等からの予算要望の仕組みを取り入れることは地域間の不均衡が生じる恐れ、また財源等も困難になると考えられますので、現在のところは直接の要望による予算化は困難であると考えております。はい、はい、以上で6番松尾洋介議員。はい、これで私の一般質問を終わらせていただきます。ありがとうございました。はい、以上で6番松尾洋介議員の質問を終了させていただきます。以上で本日の日程は全て終了いたしました。本日はこれにて散会いたします。どうもお疲れ様でした。